カディス湾はイベリア半島南西部にある大西洋に対してこう描いた湾。沿岸はスペインとポルトガルの2カ国にまたがっている。グアディアナ川とグアダルキビール川という2本の大河川がカディス湾に注いでおり、その他にはオディエル川、ティント川、グアダレーデ川などがカディス湾に注いでいる。ガルフ米、セビリアア・ンダルシア州におけるカディス湾の一カディス湾は 大西洋北東部、北緯34度から37度15分、西形6度から9度45分の範囲にある。イベリア半島南西部とアフリカ大陸のモロッコに挟まれており、東部にはヨーロッパ大陸とアフリカ大陸を隔てるジブラルタル海峡がある。西端はポルトガルファーロに近いサンタマリーア岬、東端はスペインアンダルシア州のトラファルガー岬である。 カディス付近には面積約100平方キロメートルのカディス湾が発達している。スペイン語ではゴールフォーとボア、英語ではガルフとベイの単語は区別されるが、日本語ではどちらもカディス湾と表記される。カディス湾は熊野灘や鹿島灘などの規模に近く、カディス湾は博多湾やご湾などの規模に近い。2003年にはカディス湾の大規模な泥避山地で、 科学共生による生物症の発生が確認された。深海に生息する夕髭動物門の生物が主に確認され、また複足類や二枚貝類、多毛類,類、甲殻類、極秘動物も確認された。マドレペラ属やラフィリア属などの枯れたサンゴも記録された。この科学共生による二枚貝類は2011年の最長査時にもカディス湾の泥飛産地で収集された。 この調査時には以下の種が報告されている。科学強制の群衆内では固有種の濃度が高かった。ありがとうございます。